ニュースポストセブンです。女子大生ママタレになりました。バラエティ番組での企画をきっかけに大学受験にチャレンジした小倉優子さんが、東京調布市の白百合女子大学の入学式に現れました。まだ10代の新入生がリボンやフリルなど映えるブラウスを着ているのに対し、小倉さんは紺色のパンツルック、中に合わせたブラウスはシンプルで全体的に控えめな服装でした。芸能関係者は、スカートではなくマニッシュなパンツスーツを選んだのには、これまでの自分とは違う学びに来たという覚悟を感じますねとコメントしています。ニュースポストセブン。